コバエの生命周期とその段階。イントロダクション。常に私たちの周りに存在しているにもかかわらず、私たちがあまり知らないコバエの生命周期とその段階について、ずんだもんと四国メタンの対話形式で詳しく見ていきます。コバエがどのようにして短い寿命の中で次世代を作り、生き続けるのかを理解することは、私たちが自然界と共生する上で重要な知識となります。私たちが普段は見過ごしてしまうような小さな生き物の中にも、驚くべき生命のサイクルが存在します。コバエの生命周期。コバエはどのくらい生きるのだ？実はコバエの成虫の寿命は1週間から2週間くらいなの。でもその短い期間で次の世代を生むために必要な全てのプロセスを経験するの。つまりコバエは生まれてから死ぬまでの間に人間が生涯で経験するような成長と変化をわずか1、2週間で経験しているの。昆虫の世界では生命周期は驚くほど早いのよ。コバエの生命周期の段階。コバエの生命周期の段階って何なのだ？コバエの生命周期は卵、幼虫、さなぎ、それから成虫の4つの段階からなるの。この各段階ではコバエは大きく変化して、その体の形や機能が大きく変わるの。その変化は人間が子供から大人に成長するのと同じように驚くべきものよ。コバエの生命周期の流れ。それぞれの段階で何が起こるのだ？まずコバエは100個以上の卵を産むの。これらの卵は約24時間で孵化して幼虫になるの。幼虫は2週間ほどで大きく成長してさなぎになるの。それからさなぎの段階を経て成虫のコバエが誕生するの。この過程は人間が想像するよりもはるかに早く進むのよ。コバエの生命周期の影響。コバエの生命周期の速さが他の生物にどんな影響を与えてるのだ？コバエの生命周期の速さは例えば食物連鎖において大事役割を果たしているの。短い寿命で多くの卵を産むことで他の昆虫や鳥類などの食物源になって生態系のバランスを保つのに貢献しているの。それからコバエの生命周期の速さは科学者たちにとっても有利な点になっているの。その速さによって遺伝学や生物学の研究においてコバエは大事なモデル生物になっているのよ。まとめ。コバエは非常に短期間で生命周期を経験しますが、その間には驚くべき変化が起こります。生命のサイクルは、どの生物にとっても一貫していますが、コバエのそれは特に早いです。次回、コバエを見かけたときは、その生命のサイクルを思い浮かべてみてください。コバエの生活は短いかもしれませんが、それは一生懸命に生きている証拠なのです。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは嫌な虫に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。気持ち悪いと思ったり嫌な虫に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。